しょう、私の声届いてますでしょうかね。もう声が小さくてですね、子供たちはねマイクなしで、ね、頑張って大きな声出してるんです。私ちょっとこのマイクをねちょっとずるい音だとしてはお借りしましてやってるんですけれども、どうでしょう、せっかくのマイク入っていませんでした。大変失礼しました。ちょっともう一回、皆さんどうでしょう、これだったら聞こえますでしょうかね。聞こえない。あら、マイクは入っているようでございますが声がまだ小さい。どうでしょう、これでやらせていただきたいと思いますけれども、ありがとうございますね。子供たち可愛かったですね。ねで変わった衣装着てましたでしょ。あれチベットの衣装でチューバっていうんだそうです。ね、私もね落語といえば日本の伝統芸能ですのでね、こうして着物で参りました。ちょっとね自慢があるんですけど、クリスマスが近いということで皆さんから見えるかどうかはよくわからないんですけど、ここにサンタさん守り神として連れてまいりましたね、まあね、子供にこんなことで勝負しても勝てることはございませんが、ちょっとこんな風なことをさせていただきました。で私はですね、いつもは手話で落語をさせていただいております。皆さん手話っていうのご存知ですかね。耳の聞こえない方の言葉でございます。先ほどねチベットの数え歌なんていうことでね、チベットのちょっと勉強も見ていただきましたけれども、ここでちょっとね手話も少し覚えて書いていただけたらなと思っておりますね。手話の挨拶、これがねグーチョキパーね、この3つで簡単にできるんです。皆さんグーチョキパーできますね。ちょっとね、まずグー、これをですね頭の横につけて首をちょっと上げる。これが朝ね、朝起きるイメージですね。これで朝の挨拶でおはようございますね。これ人差し指ねこうするとお辞儀をしているということで、これが挨拶ということになります。次チョキ、これは自分の顔の真ん中にこう当てますね。これが昼という手話でございます。で昼の挨拶でこんにちはね。最後はパーですね。パーは両手を使いますね。これを顔の前まで持ってくると暗くなりますね。夜という手話です。カーテンを閉めるようなイメージですかね。夜の挨拶でこんばんはね。この3つ覚えていただいたらどこかで使っていただけると嬉しいなと思いますけれどもね、なかなか使う機会はございませんですかね。じゃあここでちょっとね、私皆さんの顔が全然見えないんですけど、やっていただけると。まずではこんにちは、こんにちははチョキですよね。もう朝から行くと思ったらお間違いですはい、こんにちはね。ではおはようございます。これはグーですね。おはようございます。で最後ですからね、パーではいこんばんはね。どこかで覚えて使っていただけるといいなと思いますけれどもね。今日はチベットの話ということで、皆さんはもうねチベット好きだったり詳しかったりっていう方が来ていらっしゃるので、チベットって聞くとピーンとくるっていう方も多いかと思うんですけれどもね。私の友人に今度チベットのね民話を落語でやるんですよって言って、ああチベットねなんて言われたので、知ってるんだなと思ってちょっと話しましたらね、知ってますよ、チベットって言ったらイケメンの国王様のいとこでしょなんて言うんですよね。えチベットに国王なんていないでしょ。なんかおかしいなと思ったら、だって新婚旅行でやってきたでしょって。あれどこか分かります？ブータン、そうですね。ここに来ていらっしゃる方は分かるで、ブータンですよって教えましたらね、いや知ってるよ、もう冗談で言っただけだなんて言うんですよね。じゃあチベットって言ったらもうやっぱりね強い男がいますよねっていうね。こう体格のいいね強い男、そんな人チベットで有名人いたかなって考えてましたらね、ほら
白とか赤とか青とかそんな名前のついた、ねえ、それってもしかして相撲のこと言ってますって、なんだ知ってて知らんふりしてんでしょって言うんですよ。ねえ、あれはモンゴルね、もう巷じゃそんな感じですよ。今日はねここでチベットのことを少し覚えていただいて、こんなことのないようにねえ、で私の与えられたのは、ね、真面目な男の話でございます。チベットの古い昔話からね、ガザ村というところにまず一生懸命生きずに生きている男がおりました。いやー、今日もいい一日だ。私の村に偉いお坊さんがやってくる。うわー、嬉しいな。私はもう全ての生きている者のためにもう一生懸命お祈りをして、なんとかブッダの教えをいただいて悟りを開きたいと思って、そのためにお坊さんに教えを請わなくちゃいけないな。会いに行ってみよう。うわー、すごい列だ。ここ最後ですか。じゃあ私ここに並ばせていただいて。まだかな。もうちょっとかな。もうそろそろ私の番だ。嬉しいな。やっと私の番が来た。お坊様、私はチョルテンと申します。私、すべての命のあるものを救いたいと慈悲の心を持ってブッダの教えにいただいて悟りを開きたいと、そう願っております。そのためにはどうしたらよいでしょうか。ぜひ教えてください。お願いいたします。おお、それは良い心がけじゃ。ではそなたに特別な言葉を授けよう。その言葉を山の中で祈り瞑想して暮らしなさい。私に特別な言葉を。いやー、ありがとうございます。ありがとうございます。うわー、なんてすごいんだろう。特別な言葉をいただいた。うわー、嬉しいな。ちょうどいい石がある。よし、この石に座って毎日祈ろう。どうか悟りが開けますように。今日はなんていい一日だったんだ。なんだか悟りが開けそうな気がするな。よし、明日もこの調子で祈ろう。どうか悟りが開けますように。1年か。そろそろ悟りが開けてきそうな気がするな。さあ、もう少し。悟りが開けますように、どうかお願いいたします。そろ悟りが開けても良さそうな頃だな。だって5年だよ。おかしいな。早く悟りが開けますように。早く悟りが開けますように。
かれこれ10年か。どうしたんだろう。ちっとも悟りが開けないな。手の合わせ方が足りなかったかな。悟りが開けますように、悟りが開けますように、悟りが開けますように。15年、まだ何も開けてこないな。どうしたのかな。悟りが開けますように。いつの間にか20年も経ってしまった。またお坊様が村にやってくる。本当に。よかった。早く会いに行って、なぜ悟りが開けないのか聞きに行かなくちゃ。急がなくちゃ。またこんなにすごい列だ。ここに並んでもよろしいですか。ありがとうございます。まだかな。やっと私の番が来た。お坊様、その節はお世話になりました。20年前に教えをいただいたショルテンでございます。あの時特別な言葉をいただき、山の中で祈りと瞑想を続けてまいりましたが、一向に悟りが開けないんです。それはどうしたことでしょうか。私が何を言ったのかな。ですから20年前にもお会いしたショルテンでございます。その時に特別な言葉をいただきまして、山の中で毎日欠かさず祈りと瞑想をきちっと続けてきたんです。なのに一向に悟りが開けません。どうしたことでしょうか。そうか、私がそんなことを言ったのか。それは間違いだったな。間違い？20年も祈ってきたんですよ。それが間違いだなんて。じゃあこれから私はどうすればいいんでしょうか。もう一度教えてください。お願いします。すまないな。もう私がそなたに教えてあげられることは何もない。そんな。20年間一生懸命祈ってきたことが間違いだったなんて。そんな。これからどうしたらいいんだ。この石に座り続けて20年。もう私には夢も希望もないよ。でも祈ることしかもうできない。眩しい。夜が明けたのかな。なんだこの景色は。今までと同じはずなのに、まるで世の中が違って見える。うわー、なんて素晴らしいんだ。そうか、
こういうことだったんだ。やっと分かった。今まで悟りたい悟りたい悟りたい、この執着が私の心を開かせず悟りが開けなかったんだ。そういうことだったんだ。チョルテン、やっと分かっ